さよならヴィンセント、フィリップ・ケイ・ディック。この間、大学の方に向かって歩いていたら、年代が新しめのマスタングで通りかかった男が車を止めて乗せてくれた。しばらくは二人ともほとんど喋らなかったんだけど、世の中そういうもんだよね。そのうち運転席の脇のトランスミッショントンネルに小さな可愛いプラスチック人形が置いてあるのに気がついて、それをきっかけに取り留めのない会話を始めた。何か目的があるわけじゃなく、気まずい沈黙を埋めるための会話をね。僕は男に人形のことを尋ねた。女の子の人形だった。ショートの黒髪、気さくで親しみの持てる可愛い感じの顔、超ミニのスカートから伸びる足はすらりと長くてセクシーな人形だった。女の子が着せ替えをして遊ぶために人形と一緒に何着も服を買うようなタイプ。テレビの前に座り込んで一日中ずっと遊んでいても飽きないおしゃれなファッション人形。リンダン人形だよと男は言った。レビー製の、本社のビルを見たことがあるんじゃないかな。 LA の近くのフリーウェイ沿いに立ってる。今はマテルに次いで業界2位だけど、いずれ追い抜くよ。この人形はバービーよりずっと顔に個性があるから。こんな顔をした本物の美女がいたらぜひ会いたいねと、僕、つまり現実世界でこういう小さな人形じゃなくてね。その願いが叶う時代は去った。男はマスタングを運転しながら悲しげに言った。もしかしたら昔は会えたかもしれない、もしあの話が本当なら。リンダ人形の誕生にまつわる話だ。すごく運が良ければどこかで見かけていた可能性だってある。でも今は無理だ。きっといい時代だったんだろうな。俺が聞いてる話からすると本当にリンダがいたんだから。とにかくそう伝えられている。もっともレビーが小出しにする情報が全て真実だとは限らない。ヒントを集めて推理しなきゃいけない。子供が送ってくる質問の手紙に対する回答とか、レビーが時々宣伝用にリリースする材料の中からね。とにかくリンダという女性がいたのは間違いない。俺たちと同じ本物の生身の人間だって。レビーの誰かが彼女のスナップ写真を手に入れた。あるいはレビーの工場の人間がリンダの知り合いだったか。もともとレビーは中古車の修理工場かなんかだったんだよ。はっきりとは覚えてないけど、とにかく問題のリンダは色っぽい娘だった。人形みたいに、ただし人形以上だった。人形の場合、実物の人間が持つ微妙なニュアンスをそっくりそのまま再現することはできないからね。確かにそうだね。当時リンダはよくその辺をブラブラ歩いてた。ぼんやりした寂しそうな表情だけど、でもすごくファニーな笑みを口元に浮かべてた。小さな黒い目をキラキラ輝かせてた。熱意や正気にあふれていて、元気がよくて俊敏で、おかしなことばかり言いながら街をビュンビュン歩き、愛車のカマロでフリーウェイをかっ飛ばしてた。そのカマロはなんて名前？ジョージ。父親はいたのかな？もちろん。ジョージの父親は、いや、どうせ信じてもらえないからその話は省略しよう。どのみち多分ただの神話だろうし。とにかくリンダは人生と生きることとを信じていた。でも彼女はすごく独創的だった。リンダが次に何を言うか何をするか誰にもわからなかった。予測不可能だった。電話に出ると、レビーの情報によるとリンダは電話交換手をしていたことがあるらしい。妙ちきりんなぶっ飛んだことを言った。かけてきた相手は途中でパニックを起こして電話を切る、それとも笑い出す。ユーモアのセンスがあるかどうか次第で反応が分かれる。もしくは元気があるかどうか次第で、うん、頭がどっちを向いてるかによりけりだね。スーパー元気な相手にどう反応するかっていうのは、あ、まさしくそれが彼女だ。スーパー元気、いつも走り回って何かをしてた。ちっちゃな電子みたいに。でもリンダはだんだん疲れ始めた。自分をすり減らしていった。人形なら壊れたら取り替えることができる。毎日毎日製造ラインから新しい人形がどんどん出てくる。でも人間の場合はたった一人しかいない。そういうものだ多分。だからレビーの連中はあんなに熱心に彼女を複製しようとしたんだと思う。やがて彼女が、信号が赤だよ、ありがとう。男はブレーキを踏んで青いフォルクスワーゲンのバンの後ろにマスタングを停止させた。それでリンダは疲れ果ててしまい、夜に痛みを感じるようになった。彼女は部屋の中をこんな風な人形でいっぱいにしていたから、人形たちに助けを求めた。人形は何をしたんだい？できることをした、助けようとした。確かなことはリンダ以外の誰にもわからない。夜人形たちと一緒に部屋にいたのはリンダ一人だけだった。他には誰も手を差し伸べなかったのかい？
誰も知り合いがいなかった。リンダのことを愛し、気遣い、力になり、その時々に心配して助けになってくれる人は、その点については伝説も神話もはっきりしたことを伝えてない。レビィのパンフレットには時々彼女を愛していた人が周りに大勢いたことをほのめかすような記述があるけどね。でも彼女にはすごくたくさん心配の種があった。ノーブラで出かけるとか。は？あるパンフレットによればリンダは救急車か何かの運転手をしていたらしい。で、ある日ノーブラで救急車を走らせていたところを LA の警官に逮捕された。正確な罪状は忘れたよ。緊急車両運転時の服装規定違反とかなんとか。またある時は死体解剖の見学切符を売って捕まった。見るだけなら5セント、触って10セントとか。ある意味リンダはちょっと変わってた。でもみんな彼女が好きだった。切なげなおかしな小さな悲鳴を上げたらしい。彼女の体に腕を回したりするとうっとりさせるようなチャーミングな声を漏らしたって。もっともそれで期待するとバカを見たって話だけど。でもあまり幸せじゃなかったみたいだね。もちろん幸せになろうと努力はしたんだよ。ずっと努力を続けてた。何があろうとも。酔っ払った時は、え、酒飲みだったの？飲める時はいつも飲んでいた。どんな場合でも。もちろん仕事中は別だ。特に最後の仕事の場合はね。リンダはその仕事にものすごく真剣に取り組んでた。墓石磨きだ。本当に？リンダは軽石にボロ切れとかの道具セットを持たされて、毎日ハッピーバレー片道旅行グリーンパスチャー霊園で働いた。軽石で墓石をこすってから布できれいに拭いたり、もみ皮で熱心に磨いたり、来る日も来る日も磨き続けて、墓石はますます古びて見えるようになった。世界中の墓石すべてを古びさせるのがリンダの待望だった。 LA 周辺から出発して北へ向かって。本当にそんなこと？本当にそうしたんだよ。すべての霊園や墓地を漏れなく訪ねて墓石を磨きながら北上し、もし見つかればシェプロンのガソリンスタンドの裏にある墓石やピザハットの裏の墓石も磨いた。リンダはいい仕事をした。リンダはいつもやることすべてについていい仕事をした。もっとも時には突拍子もない思いつきに支配されるまま墓石を磨き上げた後、自分の勝手なラベルを墓に貼り付けたりもしたけどね。農務省推薦とか書いたやつ。でもそのせいで農務省とトラブルになってから、それ以降はタイミングを見計らって壊れ物につき取り扱い注意と書いたステッカーを素早く台紙から剥がして墓に貼るようにした。やがてはそれがトレードマークになった。リンダが来たっていう証拠だ。そうやって足跡をたどっていくと、リンダはカリフォルニア州を縦断してやがてオレゴン州に入り、さらに北へ向かった。その辺のどこかでどうやらステッカーがつけたらしい。ともあれ足跡はそこで途絶えた。だから今はもう墓石は古びなくなってると。マスタングのドライバーは交差点を右折すると縁石のパーキングエリアに寄せて車を止めた。しばらく運転席に座ったままだったが、やがて小さなリンダ人形を手に取り自分の隣に寝かせた。思うに彼女は今もその辺にいるんじゃないかな。俺たちはそう願ってる。レディのリンダ人形を持っている人間は一人残らず、俺たちは何百万人もいるんだよ。まあそのほとんどは子供だろうけどさ、それはそれでいい。彼女確かにキュートだろ。男は人形を取ってかざし、僕らは二人でそれを見つめた。いや、リンダと僕は言った。ハロー、ヴィンセントとリンダ人形は言った。ヴィンセントだって？僕は文句を言った。僕の名前はフィルだ。ヴィンセントじゃない。リンダ人形は誰でもみんなその名前で呼ぶんだ。男はそう言いながら僕の膝越しに身を乗り出し、助手席側のドアを開けてくれた。着いたよ、大学だ。じゃあここで。人形がどうしてみんなにヴィンセントと呼びかけるようにプログラムされてるのかは誰も知らない。どうしても解けない謎の一つかもな。もしかしたらリンダの人生にヴィンセントという人物がいたのかもしれない。それともあの歌。彼女悲しそうに見えるね。僕はそう言いながら車を降りた。バービーが地上から消えたらリンダの気分も良くなるさ。マスタングのドライバーは言った。彼女それを楽しみにしてるんだ。フィルにさよならを言いな、リンダ。さよなら、ヴィンセントとリンダ人形は言った。